皆さん、おはようございます。JLPT TUTOR のクリスラです。今日は、英語の漢字、皆さんと一緒に練習したいと思います。このビデオは、weekday ですね、の漢字について練習します。この漢字のリスト、下にリンクがあります。ぜひダウンロードして一緒に練習しましょう。では始めます。今日最初に練習する漢字は土曜日の土の漢字です。土、訓読みは土でも発音できます。はい。私は3回書きます。皆さんは覚えるために、3回以上書いてもいいです。はい、漢字は回数とか、練習よく毎日練習しておけば覚えるようになります。はい、終わりました。月の漢字は日です。日。日。これは day という意味もあります。sun という意味もあります。ちょっと書いてみます。日曜日です。サンデーです。はい。次は月曜日です。月の月曜日、マンデー。月、マンチでもできます。月のムーンでもできます。これはどの場合はムーンなのか、マンチなのか、マンデーなのか、練習するのが必要です。はい、まずは書いてみます。このレッスンの漢字は、これは日常に使うので練習するのが必要ですね。次は火曜日の火です。火、火曜日。ファイでも日でも発音できます。はい、3回書きます。はい、終わりました。Tuesday ですね、火曜日。Tuesday。月は水です。水。水は water ですね。water。water。water ですね。はい、水曜日。水曜日。はい、書きます。ぜひリストが下にあるのでダウンロードしてください。一緒に練習しましょう。はい、3つ Wednesday Next 木ですね。木曜日 Thursday ですね。 Thursday 木でも発音できます。木は tree です。木、はい、木曜日です。はい、次は金曜日です。金曜日、金、お金、お金、マニーですね。お金はマニー。金曜日、フライデーです。はい、金はゴーでもあります。ゴー。はい、書いてみます。
もう一度まとめましょう。はい、今日はこれで終わりますが、土曜日ですね、日曜日、月、火、水、木、金です。はい、これで今日は終わります。ぜひもうまた次回ですね、ビデオをご覧ください。今日はありがとうございました。